祖父様へのご参拝大変お疲れ様でございました。ありがとうございました。少し春一番の風に似通った南風が渡るようになりました。ここは両船谷の中で一番谷が深い。下を見ると沢のように道を出し、深さ90メートルほどある地獄谷へ。南側に駿河湾あれば、谷深い地獄谷とに挟まれ、さらには正面、壁のようにうだるま屏風谷と、どれをとっても人が入ってこようにも来ることの難しい自然の厳しさ両替、久能山を今もなお四方八方を囲んでおるもの。40年ほど前までは、実はとこの地獄谷も久能山下の海岸線沿いからずっと谷を渡りながら尾根をくぐるように山を渡れる道がありました。自然というのは今日のように日差しあり青空広がり、こうして皆さんを喜ぶように迎えてくれる日があるかと思えば、正反対の必ずどこかでエネルギーを蓄えているもの、人を寄せつけぬ自然の嵐となり、この屏風谷を見舞うことも。昭和49年7月7日、静岡県中部を見舞った七夕豪雨、数日間における